何時今23分。じゃああと10分ぐらい。あと2回ぐらいある。そう大体4分ぐらい。すげえ。あれこれ最後か。ああ完璧に筋を超えてる。ほらほらほらしてんで後ろ。すでに渋滞が始まってる。雪がするわな。雪がするわな。あの渋滞誰も怒らないのじゃん見れるから。終わった後の渋滞は嫌やけど。